バカばっかりやってんだもんね、自民党でもな。バカ連中だよ。何があんた、なんか、そういう予算が、島蔵 Z。何やってんだよ。島蔵 Z でございます。いいねんと思ってんだよ。この度、立候補予定でございます。無所属新人、島蔵 Z でございます。ありがとうございます。ぜひ皆様の、あったらいいな、西東京をお聞かせください。島蔵 Z でございます。どうもありがとうございます。無所属新人島蔵 Z でございます。吉本興業所属、芸歴20年目、島蔵 Z です。どうもありがとうございます。こんにちは。どうもこんにちは、ありがとうございます。どうも島蔵 Z でございます。この度立候補予定でございます。ありがとうございます。すいません。質問を4つほどしてよろしいでしょうか。はい、お願いします。マイクない方がいいですか。マイクない方がいい。いや、全然お好きなように。あ、マイク、あ、そうです。マイクない方がいいですか。はい。あ、すいません、ちょっと。お願いします。田無警察署では免許の更新ができないって本当ですか。え免許の更新できないですか。なんか田無、わかんないです。田無警、他の警察署はできるのかもしれないんですけど、田無警察署ではできないって本当ですかっていう質問で。めっちゃわかんないってことです。わかんないです、すいません。もしかして調べておきます。できないんじゃないですかね、じゃあ。ちょっと調べておきます。すいません。わかんなかったです。吉本、二つ目が、吉本事務所は、選挙、この出馬する予定のことについて、何と言ってますか、応援してますか。頑張れと言ってくれました。あの社長に、岡本社長に、直々に挨拶しまして、頑張ってくださいって言っていただきました。ただ、やっぱ、吉本興業としては、応援はできないと。まだ政治的なこともありますし、なので、なかなか難しいというところでございます。はい。ありがとうございます。三つ目が、西東京市ラーメンではなく、田無、はい、ラーメンの方が良くないですか。違いがよく分かんないんですけど、ゴロなのか分かんないんですけど、一応田無と昔はその高野市があったので、合併したからね、はい。あと、ゴロですね。確かに田無ラーメンの方が3文字でラーメンより、そうですね、西東京ラーメンってちょっと長いのかなっていう、そう言うとね、そうなると方屋にもラーメン欲しいってなっちゃうんで、難しいところです。ここだ、確かに。でも響きは田無ラーメン、3文字方屋ラーメンとか田無ラーメンの方が言いやすいかなと思いますけども、私はやっぱ西東京、方屋と田無を合わせて西東京で西東京ラーメン。西東京市ラーメンの方がいいですもん。西東京市のことですからね、はい、地域、すいません、ありがとうございます。外国人参政権、投票権を含むことなんですけど、はいはい、多文化共生についてどう思われてますか。武蔵野市でとかありますよね。ありますもんね、はい。これも、いや、本当にその地区、その地区でよって違うと思うんですけど、西東京市には僕は必要ではないんじゃないかなとは思っております。でもこれ場所によると思うんですよね、はい。武蔵野市がどうなのかちょっとわからないんですけども、今後どうなって、声が聞かないってことですね。はい、うまくやってってうまくやって、今のところは大丈夫です。まだ、でもここから、ね、外国人の人が増えてきてみたいになってきたら、まだ変わってくるかもしれないですけど、現時点ではいらないと思います。声は聞いてないです。はい、聞いてます。最後なんです、すいません、辻元清美さんの、物真似されるんですか。私、わかんない。やっていただいて。